の先へ。はい、こんばんは。いやー、ちょっとですね、夕方の配信が終わった後、少し運動をして、少し運動をしたんですけど、その間を付け狙って、眠気に強襲を食らいまして、そのままちょっと寝てしまいましてですね、多分4時間ぐらいですか、寝ちゃったんで、晩飯のタイミングを逃し、買ってきてくれたシャカチキは食べたんですが、それしか食ってなくて、非常に腹が減っております。腹が減っててかなりしんどいんですが、まあだからといってね、もう今から食べるのも微妙なんでまあ食べずにね、まあちょっとこのままスト5とモンハンやって、でまあ明日なんとかしたいと思います。なんとかしたいからっつっていっぱい食うわけじゃないけど、まあまあ我慢ですね。します。よし。Time!
い。
Yeah!
あぶねえ。伸びる。よし。You win. できるだけ下コパンを下コパを意識していきたいですね。いやてか明日カスタムロボ来ちゃうねえよな。今日ちょっとモンハンにある程度の釘をつけないと。
あぶねあぶねえ、あぶねえ。 You win. いやー、かなり危なかったですね、今のは。なんとかそのミカのあのラッシュに巻き込まれずに、なんとか我慢ができたのかなと。地獄のようなマッチングが続いてるけど、アレックス使えや。なんでその名前でダルシムやねん。ふざけんな。
ちょっと体力が少なかったな。え、しかもやめたんかよ。ダルシムのくせに育児なしやな。その程度かよ。テレポで裏回りしてきたらコパで落とせる。あー、なんかそれ言われたな。何やねん連続で。マッチングせえや。なんかたまに聞く、それ聞くのはなんか言われたら思い出すんですけど、そもそもダルシムとそんなにマッチングせんからいつも忘れちゃうのよね。テレポにコパンね。この人かかと落とし好きやな。いやーでもやっぱああいうのは割と怖いんですよね。普段こんなとこで打たんやろっていうところで得られるとやっぱりびっくりするから。しかもそれでいてこすってくるのがやばいよね。割とその自分の苦手な傾向として同じ技こすってくる人が割と苦手やったりするから、もうないやろもうないやろ全部裏切ってきて一生こすってくるのが割と苦手なんですよね。あれはやばい。あ、カラーも一緒。
堂の後ね、ああいうところは確かにしっかり取りたいですよね。あー、ダイゴスに確定取るのが割と苦手やねんよな。取りやすそうな技ではあるけど、わかりますよ。あ、フォローありがとうございます。いやまあそうよね、これそうよね。こういうとこがあかんのよね。まあずっと頑張ってますけどね。ずっと頑張ってます。プレイにムラがあるにせよ、それなりに頑張ってると思うんですけど、一生シフトやなこの人は。
あかん、話が出すぎ。竜は通常技ガードの後確定って少ないからスカ角狙えば面白い。あこの人めちゃめちゃシフト使うからもうちょっとシフトを狙えたらな。しっかり段に勝ったな。なんとかなりましたね。置き攻め投げをシフトで透かされても強キッククラカン確定です。あ、そっか、この間のあれ誰の時やったっけ、ルシアかなんかの時にやったのはそういうことか。結局当たるのか、シフト対応者にはそれでいいのかもしれないですね。じゃあより下中盤からのアローよく出てるね。いや、もともと出てたんですけど、なんか最近あれなんですよね、話入力がやたら出るようになっちゃってよくないんですよね。だからもともと出てたのに悪化してる感じですね。あかん、あやっぱああいうのが出るようになっちゃってる時点で結構終わってるよな。
いやーもうこれでほとんど減っちゃうのかな。出ない。いや、それにしてもここ最近の話し入力の出方がちょっと異常すぎて、前までそんなに出んかったのに、数ヶ月ぐらい前から出すぎるのよね。本来話入力にならずに普通のアローになっただけで喜んじゃうあたり、割とその自分の何達成感が減衰してる感じがする。非常に良くない。もともとできてたものができんくなって、それがまたできなんていうの率が良くなってるだけで喜んでるあたり、まだまだ甘いね。いつまでたっても未熟者ですよ。
あのスパイクは、あのスパイクは完全にたまたま。出そうと思って出してない、あれは。あれこそ出してない。出してないって自慢げに言ってもしょうがないねんけど、あれはマジでたまたま出たら、よう出た。あれまあこれはネガティブとかそういうことでは全くなくて、今年度中のプラチナは無理です。これは本当にあまりにもそのゴールドは抜けれなさすぎる。無理です。これはいろいろ言ってますけど、やっぱちょっとなんていうの、目標があまりにも遠すぎる。ウルゴルですら厳しいのに、ウルゴルが全く安定しない中でプラチナを目指すっていうのはちょっと、しかもそれはなんていうの、やっぱそのどう強くなっていきたいとかそういうことじゃなくて、単純に数字のことしか考えてないから強くなるわけがないんですよね。またそういうことを考えると、だからもうこのままずるずる、おそらくスパゴルあたりで停滞したまま、スト6が出ちゃうんだろうなっていうのが今のところの見立てです。で、この、9月、10月、11月、12月とその、スプラ、ベオ、ポケモンと来るわけで、そこにどんだけスト5も並行してやっていけるかっていうところなんですよね。モンハンもね、メジャーアップデートがちょこちょこ挟まるから。まあ体力が少ないのはな、体力が少ないのはもうどうしようもないですよね。もう一応もうアップデートが終わってるから、一皮むけたらサクッと上がる。その一皮がね、一皮の皮がね硬すぎるんですよね。
でももう正直ね、そのー一人だけで強くなろうっていうところの限界はもうとっくに過ぎてると思います。もう今から勉強したくないしね、こんなもうすぐ終わるゲームのことなんか。あれどれやったっけ、まあその最近負けるやっぱ主な原因は単純にコマミス、あこれか、単純にコマミスだと思うんですよね。まあコマミス以外の要因もいっぱいあるけど、一番目立ってるのがやっぱりコマミスで、そのストライクと、単純にストライクが出てないのと、あとまあ何遍も言ってるけど、そのやっぱアローの話入力でフーリガンになっちゃうのがもう終わってるのよね。6はやりますよ。ここでようやくそのね、何もうスマブラ以外の全てのゲームで出遅れてる中、スト6はスト6唯一用意ドンができるゲームなのにやらないわけにはいかないですよね。900なんだから、コマミス一つで3分の1減るんだから、もうやばいっすね。このステージこんなに音楽良かったのか。あれ？もう過ぎた？あ、これか。よう出たなこれ。これはちょっとよくわかんないですね。よく出たなっていうのが正直なところ。案内に頼っちゃダメですね。あーもう自分の中ではもう完全に出してないからね、あれは。対空を出してないっていうのもなかなかアホすぎるけど。うわ、もう1時間経ってんのか。多分そのオンラインのそのほんのちょっとだから多分1フレとか2フレの遅延がたまに入るのもあるんだと思うんですよね。コマミスもあるけど、あーこういうとこやな。
なんでこれで、なんでこれで話入力になってんの。このキーティスで話入力になられたらもうどうしようもなくない。同じやもんだって。ダメよ。パッドのさじ加減やん、こんなん。その点、スト6は話入力のオンオフがちゃんとオプションでついてるのが天才的やと思う。だそれで、マイクにぶつかりました。それでキャミーが出たら、6にキャミーが出たら話入力が出ないから、こういうことが起こりにくくなる可能性があるから、6のキャミーが出たとしたら俺は化ける可能性がある。話入力が出なくなったら、そうなんかあるんですよ。話入力のオンオフがあるらしいんですよ。あるらしいっていうか、なんかで画像が出てたんですけど、紙システムやんって思って。まあ、ただその一概にその話入力のオンオフで決めきれるのも全くそのありがたい話ではなくて、下中盤アローの時は話入力絶対出ちゃダメなんですけど、ほらタゲコン小アローの時は話入力で出してるんですよね。タゲコン小アローは話入力使ってるから、だから6でも同じような流れになるんだったらそこは困るんですよね。これは完全に話入力で出してるんですよね。加減が難しいですね。いやでもそのやっぱアローで話漏れせんくなるだけでもだいぶ違うと思うんですよね。だってということは、その今までね、本当に最後決めなあかん時にストライク、フーリガン出ちゃってまくられてたところが全部それがなくなるわけだから、クソしがなくなるわけですよね。ちょっとしたことではトンシせんくなるだろうという見立てが。ああ。ノーマルフーリガン削除でもいい。私いっそね、もうキャミの技からフーリガン消して、もうストライクで頑張るようにしたいですね。そもそもフーリガンがあるから甘えるわけであって、もう技からもうフーリガンないよってなった方がむしろいいのかもしれないですね。吹っ切れるというか、そのちゃんと立ち回りに集中できるようになるからね、その方がいいかもしれないですね。でもね、ミラーの時はね、めちゃめちゃフーリガン打たれるんですよね。中大もなんとか最近ちょっとずつ出るようになってきてるから、
いやでもね、僕散々フーリガン打つくせにね、相手のミラーのフーリガン全然見れてないんですよね。そう、なんかミラーの方がね、いやフーリガンはあれですね、これです。まあ、とりあえずちょっと1時までやって、またそこからちょっとモンハンをやりましょうかね。で明日からっても日付変わって今日からですけど、今日の午前中からそれの派生って3種類、スライディングとストライクと投げなんで3種類ですね。派生なしと派生で、派生なしとストライクと投げで、コパンをね、そうだ、コパンを下、コパンを下コパをうまく使えるようになりたいんですよね。最近下コパがやっぱいろんなの見てても、やっぱ結構下コパがから始まってるのが多かったりするから、なんで他のキャラはこうも振り毒の技が多いんや。でも位置抜けすると怒られるから、位置抜けしないように最近はしてるんですよ。スト5のマナーらしいから。
公式のルールで何も禁止されてない位置抜けをすると不快に思う層がいるらしくて、みんな絶対めちゃくちゃやってるやろうに、まあでも確かにやっぱその位置抜けをすると、例えばそのね 1-2 で負けたマッチで位置抜けしちゃったりすると、そのね次勝てる可能性がまだ残ってるのに、それをミスミス捨ててるっていうあたりでは もったいないよね。私それもね、それを最近思うようになったんですね。この人はこういうことをしてくるからっていうのを鍛えられるっていうところにようやく気づけ出したというか。あかん。これに立っちゃうねんよな。桜かてめえは。桜みたいなことしやがってよ。もう腹立ってくんのよな、こう桜みたいに小足でペチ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 やってくんの。その格ゲーの腹立つところは、格ゲーが腹立つところはその強い戦戦法なのはわかるけど、強い戦法ほどそのなんていうの、不細工というかね、見た目がダサいというか下品。別に花があるのがいいってわけではもちろんないけど、それにしてもその強い行動の下品さたるや腹立ってくるわ。こんなとこにイライラしてるからダメなんでしょうね、そもそもね。なんていうの、そんなそのね、対戦していく上でどうしよう、どうでもいいところにわざわざチクチク反応してる時点で多分僕はまだまだ弱いんですよ。
そうキャミみたいにもっとねエレガンスにちょスパイファミリーみたいになっちゃった。今の大キック出てればな。やっぱ我慢が足りてないね普段ね。いやでもね僕アークゲーが多分苦手だと思うんですよね。ブリバ読み。うわーもう差し返す気満々やん。あの勢いは好きですけどね、アークゲーの。ただ自分にハマるタイトルがない。いやーまあそうか。
これで負けんの？いやー、こういう時にストライク出えへんのがもうそもそも終わってる。出るのも、そもそも遅いし。その、ね、強くなるためにはストライクっていう、やっぱその、そもそもプロでも安定しない技を初心者にも求める時点で相当厳しいんですよね、やっぱり。だからといって使わないわけにもいかないから、一生安定しない技で苦しんでるのもなかなか厳しいけど。あ、一時はもうやめないと。これラスト。これラストにしてモンハンをします。はい、どうもありがとうございました。またよろしくお願いします。もうね、この2先で終わるんで、ちょうどいいですね。ありがとうございました。後半の準備しとかな。危ねえ。さあ、2時間ぐらいモンハンやって3時に寝て9時に起きて10時過ぎから傘を売ること。おそらく10時半ぐらいに
配信されると思うんでね。いやー逆。はい、よかった。終わり。はい、まあね、あんまり焦らずに、まあ、ちゃんと自分の弱いところをちゃんと洗い出してゆっくりやっていければなと思います。はい、じゃあ以上です。ありがとうございました。